おはようございます、あっちゃんです。今日はね、2016年2月の7日、日曜日のね朝、平和にテレビを見てたんですね。そしたらテレビに速報が出て、北朝鮮からミサイルが発射されたっていう報道が、ね、流れて、びっくりしてすぐテレビが切り替わって特別番組始まったんですよね。はい、で、J アラートって日本の、ね、政府がやってる何ていうのかな、防災の速報みたいなのが出てって言ってたんやけどね、それが、ミサイル発射されてから大体5分ぐらい経ってから J アラートが出て、でミサイルがね、その北朝鮮から発射されて石垣島上空を通過してどっかへ、ね、飛んでいくっていう感じでね、言ったらあと5分ぐらいで避難とか難しいと思うしね、すごい心配やったと思うんですけどもね、被害とかなかったですか？はい、やっぱりね、ミサイルの破片とか落ちてきたら危険やしね、もし変な破片とかあったら触っちゃダメですよってテレビで言ってたんで、みんな触らないようにしてくださいね。はい、そんなことよりもね、そのミサイル、が発射されて、なんていうのかな、事前に発射するなするなって、ね、いろんな国から、いろいろ言ってたのに、やっぱり発射しちゃいましたよね、北朝鮮。何がしたいんでしょうね。こんなことしてね、なんていうのかな、ミサイル発射するして、なんていうの、経済制裁やめろとか、せえへんかったらもっとひどいことするよとか、支援してくれへんかったら今度は国に落とすよみたいな警告かもわかんないですけどね、どうしてもっとね、平和に平和的に対話とかできないんでしょうね。そういうことやめてちゃんとね、心を開いたら他の国も心を開いてくれると思うよね、あっちゃんね。だから戦争ってね、言ったらなんていうかな、しょうもないいじめと一緒やと思うよね。いじめなんてしょうもないんよ、はっきり言って。そんなね、力誇示して人に何かをさせようと思ったって人の心なんて動きません。人の心を動かそうと思ったら自分が心を開いて、やっぱ平和的に対話しないと人なんて動かないと思うんですね。はい、なんていうのかな、いろんなね、大きい話になると戦争とかね、国家体になっちゃうけど、小さいお話からいくとね、本当ね、いじめと一緒やと思うんです。いじめとか喧嘩とかね、そういうことをね、人間っていうか生き物は仕方ないと思うのね。動物だって弱肉強食で、やっぱりそのなんていうのかな、弱い動物を食べて生きていくっていうのと一緒で、やっぱり食べるものとかがない国とかはそういうことをしてでも、なんていうの、物資を確保したいという気持ちもあるとは思うのよ。でもね、そんなミサイルとかに開発費をかけるんやったら、それをもっと、平和なことに使えば、もっと国民がね、苦しまないと思うと、それだけやないし、なくね、なんていうのかな、それだけやなくて、今回のミサイルね、なんていうのかな、最初、北朝鮮のミサイルって、今まで墜落したりとか、発射できなかったりとか、失敗したりとかあったけど、今回、なんていうのかな、こういう軌道、北朝鮮から撃ってピューってここ飛ばすよっていう軌道通りに飛んでるし、でどこにだから1個目2個目3個目とか部品ポンポンって落として切り離したミサイルね、落ちる位置とかも予告してたんやけど、ほぼ予告通りのところに落ちてるんね。で、一応北朝鮮はミサイルとは言ってないんですよね。ロケット気象衛星かな、なんかの衛星のロケット打ち上げるためのロケットやって、一応北朝鮮はそう言ってるみたいやけどもね。でそれで、ロケットってこう、なんていうのかな、1段目、2段目とかって落としていくんやないですか。衛星のカバーとかもポコンと落としたりするんやけどもね、それを大体予告の海域に落ちてるんですね。っていうことはね、それだけ北朝鮮の技術は上がってるんやどっていう誇示もあるんやと思います。はい、ね、そういうことによって、なんていうのかな、
北朝鮮の技術を国内にも国外にも配信したいっていう気持ちもあったんやと思います。はい、ただね、まあ、北朝鮮を正当化するわけじゃないけども、アメリカの発表で、なんていうのかな、ミサイルの先っちょは大気圏を越えて、なんていうの、大気圏を越えて宇宙空間に出たって言われてるんですね。っていうことはやっぱりミサイルじゃなくロケットやったかもわかんないです、はい、だからって言ってね、みんなが反対する中打ち上げる北朝鮮はどうかと思いますよ。でも北朝鮮がもしロケットを打ち上げる、他のね、まあ言ったらアメリカとかロシアとか中国、日本とかがね、衛星打ち上げんねって言ったら、みんなやっぱり賛同して手叩いてね、応援していると思うんですね。で、北朝鮮はなぜ応援されないかっていうのは、人間性にあることやと思います、はい、人間性の悪い人がいいことしてもいいことしたって見てもらえないのと一緒やと思います、ね、だからなんか独裁やめてね、もっとね、全世界と手を取り合いながら平和に活動してた国やったらこんなことされてないと思うし、まあ、してないとも思いますけどもね、はい、ただね、ミサイルとロケットの違いはほんまにね、なんていうかな、ないんですよね。ロケットだって長距離ロケットじゃないわ、ミサイルだって長距離弾道弾を撃とうと思ったら大気圏の外へ飛び出して、また大気圏から帰ってきて落とすっていう方法を使ったりするんですね。だから大気圏の外へ飛び出して、で帰ってきてどっかに落ちたら、それは長距離ミサイル、長距離弾道弾ミサイルなんですね、はい、で先っちょに衛星乗せてたら、ロケット衛星かもわからないけど、先っちょに核弾頭乗せてたら核ミサイル、核ミサイルなんですよね、うん、であちゃんね、その辺詳しくないかわかんないですよ、うん、でもなんかね、そういうことらしいです、うん、でもそういうのはね、言ってみたらね、うちは予告通りの軌道を通って、予告通りにその計算通りの軌道を取れたミサイル、まあ、ロケットを撃ったんやから、うん、次は、うん、狙ったところにミサイルを落とすことぐらいできるんだよっていう、ね、なんていうかな、自国 の, そのなんていうかな、軍事力の高さを他の国にも示したかもわかんないです。そのまあね、技術力を示したことによって他の国が、うん、北朝鮮の脅威を感じて支援、制裁をやめろっていうことの駆け引きに使いたいのかもわかんないですけどね、それはやっちゃダメやと思うんです、はい、人としてね、なんかね、もう本当戦争なんて本当に何の利もないです、うん、負けたらもちろん良くないじゃない、いいことなんてないけど、勝ってもいいことないんです。勝った国だってものすごい甚大な被害出るんですね。兵士が何千人何万人で死んじゃうんです、はい、でね、国だっていろんなところだって被害を受けます。こんな綺麗な地球がね、汚れちゃうんです、はい、ろくなことないです。戦争なんかして揉め事していいことなんか何にもないんですね、うん、だから戦争もやし紛争もやし、もう、ね、近隣住民の喧嘩もやし ね, もうね、その辺のね、言った友達同士の喧嘩もやし、身内の仲たがいもやしね、うん、親子喧嘩もやし、兄弟喧嘩もやし、ね、くだらない争いやめましょうよ、もう全世界で、うん、じゃあそう思うんです。争い事して何の利もないです、はい、あっちゃんもね、いろいろ攻撃されたりありますよ。でももうね、もう攻撃し返すこともやめます、はい、っていうかね、もう防御もやめます。やられっぱなしでいいです。それでもしないと世の中の紛争なくならないと思うんですよね、はい、まあね、ちょっとね、感情的になっちゃいましたけどもね、うん、今日はね、本当こんな話する予定じゃなかったんですよ。今日ちょっとね、日本のね、昨日かな、なんか国会でね、ちょっと自民党がいろんな法案っていうかね、言ってたんでね、それのお話ししたいなと思ってたらね、今日朝起きたらこういうね、臨時速報やったもんで、今日の話はね、北朝鮮のミサイルの話になったんですけどもね。でちょっとね、安倍首相の考え方、まあ、自民党の考え方にちょっと不安はてなところがいっぱいあったもんで、それについてね、お話ししたいなって思ってたんやけどもね、今日ちょっとこう臨時で書いたけども、やっぱ安倍首相に対してのね、不信感ってやっぱり拭えないんですね、うん、今朝もね、
テレビ速報ずっと、まあ、チャンネルっていうか速報ニュース変わったんで見てたんやけどもね、もう昨日かな、一昨日かなぐらいから、もう北朝鮮は前倒しでミサイル7日から14日に撃つよって予告してたじゃないですか。で、安倍総理も、なんだ、自民党会館か、あの国会のあの、首相官邸の近くにのところで寝泊まりしてるって言ってたんやけどもね、どうしてね7日から14日って言われてるのに7日初日ですらね、その首相官邸に泊まってないのか、どうしてその主要人物全員集めてそういう危機管理をしてないのかが不思議でね、ちょっと不安やったんですね。だってね、何時やったっけ、9時ごめんちょっと時間忘れちゃった、ちょっと、いや9時31分に北朝鮮がミサイル撃ったって、それを速報 J アラートで9時30何分かに J アラート出して、で9時41分、ちょうど10分後ぐらいに石垣島の上通るよって、言われてたんですよね。のに安倍総理が首相官邸に来たのは9時45分ぐらいだったんですね。もうとっくに石垣島の上通り過ぎた時間に安倍総理が来て首相官邸入り口で記者会見してて、日本国民の安全を守りますとか最大限の努力をしますみたいなこと言ってたけどもね、いやそれももしね、日本に落ちる、日本に落とすためのミサイルだったら確実落ちた後やないですか。どうして7日に撃つっていうその初日に、ね、そういう体制が取れてなかった、遅刻してきてそれはないでしょうって思っちゃったんですね、その首相が本当に国守れるんでしょうかね、守るどころかね、ちょっとね、自民党のね、ちょっと昨日気になってたのがね、なんだっけ、変なこと言ったら考えちゃ調べますね。日本国憲法の改正草案っていうのが出されたんですね、自民党から。それがちょっとね、引っかかってたんで、今日はちらちらっとだけお話しますけどもね。ずっとお話ししてたのが、これね、多分明日か明後日ぐらいかな、あっちゃんまた動画出したいと思うんで、ちょっとね、お出かけとかあるからね、こういう動画撮れない日もあるんだけどね、こういうお話したいなと思ってたんが、天皇のこと、天皇陛下って、戦争があってからね、象徴っていう形で日本の象徴いうことで、日本国憲法で定められてたのを日本の、元首に元首であり日本国および日本国民総合の象徴であるっていう元首っていう言葉に変えようとしてるんですね。はい、ものすごく怖いことだと思います、はい、これまた次回お話しますんで、はい、では今日はねちょっとね北朝鮮のお話でね、緊急でね、あっちゃん今思いついただけのことパラパラって喋ったんでね、何を喋ったかちょっと不安なところもあるしね、お話がこうあちこち飛んでたりするんで、はい、ごめんなさいなんですけども、あっちゃんねお話しするのがあちこち飛ぶんで下手くそなんで、はい、伝わったかどうか分かんないですけどもね、まあね、いろんなお国柄もあるし、その、ね、国の考え方もあるしね、言ってみたら同じ日本に住んでどころか兄弟であってもね、考え方違って喧嘩することっていっぱいあるんでね、はい、そういうのもあってもね、やっぱ争いごとやめましょうよって、やっぱり平和な日本でいましょうよ。だからね、まあちょっと今日まだお話長くなっちゃいますけどもね、日本をね守るために米軍基地が、ね、沖縄にあって、今回もねミサイルを沖縄の横通っていってね、沖縄県ですよね、石垣島もね、そのところに脅威があるから、それを守るために米軍基地配備されている、だから米軍基地があるから攻撃されるからいらないっていう意見もあるし、やっぱりでもそういう脅威があるからこそ米軍と自衛隊に守ってもらいたいっていう意見もあると思うんですね、はい、これどっちもどっちやと思うんです、はい、もうこんなこと言うと悪い、ほんまにね、
なんていうのかな、その場に住んでる人っていうのはすっごい辛いと思うんです。もしね、あちゃんは奈良県に住んでるんやけどもね、奈良県がそういう、ね、危機にさらされてる時にね、じゃあ飛んでくるミサイルを普通にもうなんていうの、無防備な状態でいいのかって言って、やっぱ守ってもらいたいって気持ちもあったりね、で守ってもらうものがあるからミサイルが飛んでくるんちゃうっていう意見もあります、はい。まあっちゃんはね、そういうことをなくしたいから、無防備でいるともしかしたら攻撃されちゃうかもわかんない。でも無防備で攻撃されて、何回も攻撃されてても、こちら側は一切手立たしません、はい、っていうのでいいと思います。スイスが永世中立国、一応表向きね、はい、どうなんでしょうね、スイスもね、兵器とか作ってる国なんでね、スイスのね、拳銃とかはすごいね、遠くまで飛んで遠くの標的にね、確実に当てられる精密なものを作る国であるんですよね。だから永世中立国って言いながら兵器作ってるから、どうなのか分かんないですけども、はい。でもスイスみたいにね、私の国は永世中立国、一切する変装しません、だから攻撃しないでくださいでいいと思います。日本もだから非核三原則作って、うちは敗戦国であるけども、これ今後もそういうことはしませんって言ったんじゃないの、はい、どうしてそこに米軍がいるの、どうしてやっぱ守らないといけないの、やっぱり周りに攻めてくる国がいるからですよね、だからそこ仲良くしましょうよ、近隣諸国でってあっちゃ思うんですよ ね、はい、ねって言ってもね、戦争なんてなくならないと思います、はい、ちょうどね、何のタイミングか分かんないですけどね、ここね、数日ビデオでね、アマゾンプライムでね、いろいろ映画見るときにね、戦争映画も見たし、パニック映画も見たしね、宇宙戦争の映画とかも見たけどね、どうして人間ってそう揉めたがるんでしょうね、はい、もう不思議でね、揉め事を起こしたり揉め事を起こされていいことなんて本当ないんですよね、はい、なんかね、まとまりのない今日の動画になっちゃいましたけどもね、はい、みんなで紛争のない国にしていきましょうよ、綺麗な地球をね、自分たちの子孫のために残しましょうよってあっちゃん思います、はい。では、今日のあっちゃんの動画この辺で終わりにしたいと思います、はい、ではまたね、自民党の話また次回でもしたいと思います。ではまたね、バイバイ。